インテグラのタイプ S になります。オートマです。外装から見ていきます。純正アルミ入ってます。タイヤの溝はもうあんまなくなってきてます。ひびもちょっと入ってきてます。前と後ろのタイヤが違います。後ろがスタッドレスになってます。純正アルミはこちらにあります。1本パンクしちゃってる状態です。前輪だけ今のところ純正アルミになってます。アルミは後輪も2本しっかりあります。内装です。ナビがついてます。Bluetooth 付きです。テレビは EKS カードが今ないんで見れないです。見れない状態で売りに出します。ここもしっかり効いてます。中も綺麗です。フロントガラスに ひび割れがあります。ちょっとでかいです。エンジンルームは汚れちゃってますが、エンジンは問題ないです。はい、以上になります。ありがとうございました。